ザ・ドリフターズのメンバーでタレントの中本浩二さんが19日、急性肩膜下血腫のため死去した、81歳だった、所属事務所、伊沢オフィスが発表した、葬儀などについては、親族を含めた関係各所と協議した上で後日ご報告をいたします、としている。中本さんは18日午前9時10分ごろ、横浜市西区浅間町5丁目の交差点で、歩いて横断していた際に乗用車にはねられ、頭を強く打つなどして神奈川県内の病院で治療を受けていた。中本さんは1941年7月5日、東京都出身、65年に加入した、ザ・ドリフターズで活躍したほか、俳優としても活動した。中本さんの訃報を受け、SNS 上では、ショックすぎる、ドリフ世代だったからほ、と寂しいな、ドリフのみんながいなくなるのは本当に悲しいです。子供の頃からたくさんの笑いをいただきました、など悲しみの声が溢れた、ネットの声、なんとも痛ましい、高齢者の交通事故、超高齢社会となりつつある日本ではますます増えていくだろう、歩行者の横断禁止となっている場所に立ち入ったのもやはり判断力も歩くスピードも若い人とは違う、国は抜本的対策を講じる必要があります。逆に高齢者が運転することによる事故も後を絶たない、免許返納も頼る人がいなくて送迎サービスも利用できなければ運転しなければ生きていけない、という問題もある。きつい、ドリフのリアルタイム世代だから、本当に辛い。中本さんの行動に問い、大があっての事故だったとしても、やはり助かってほしかった。まだまだ加藤さんや高木さんと笑い合っていてほしかったな。最近の道路事情は、車を流すために信号から信号までの間隔が広いのだよね。車ならほんの数秒、一瞬で進める距離でも、歩くとかなり時間がかかる。高齢であった中本さんはその距離を歩くのが辛かったのかもしれない。自分も徒歩で移動することが多いのでショートカットしたかった気持ちもものすごくわかる。けど、それをしなければこの事故もなかったのだろうなとも思ってしまう。悔しいな。ご冥福をお祈りいたします。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録もお願いいたします。梅南高校。